彼は、背が高くなりたいそうです。そんなに急に、身長は伸びません。そこをなんとか。じゃあこの、牛乳を飲みなさい。飲まないわ。これ本当に牛乳？そうじゃないの？だってなんか、臭い時の顔してるぜ。腐ってるのかしらね。それはダメだぜ。ダメね。じゃあこの、ボールはどうだ？ボールも臭い顔よね。ボールも臭いの？どうですか？顔の近くにやめなさい。でもなんでバスケットボールで、身長伸びるんだ？バスケやったら身長伸びるんじゃないの？身長高いからバスケやるんじゃないのか？身長低いけどすごい選手もいるでしょ？じゃあバスケやったからって身長高くなるわけじゃないだろ。はい、論破って思ってるでしょ？そんなことありません。本当に？でもこの口も、どうやって身長伸ばすんだぜ。謎よね。これも臭いみたいだぜ。なんかついてるんじゃない？服で拭いてあげよう。そうね。あ、なんか発電したの？静電気じゃない？でもこれどうすれば？口と言ったら？髪の毛だよな。うわ、一瞬で身長伸びたわ。いやこれ髪の毛逆だっただけだぜ。本人がこんなに喜んでるんだから、黙ってましょ。自動車修理の友達に、お客様が必要です。だからこの車を、壊せということか？はい。この車止めを避けると、行ってらっしゃい。え、どこ行っちゃったんだ？この先は、この先は？言えませんわ。いやいや気になるでしょ。教えて。私の口からは言えないわ。なんだよそれ。とにかくゲームをクリアしなくちゃ。そうなんだが、車が走ってっちゃうからな。このコーンを、ほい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 。ダメですね。車がパフパフ言うだけだぜ。今回は、車を壊すのよ。あとはこの岩だな。どうします？車が走り出すなら、ここに置いてみるか。車をぶつけるの？これで壊れるはず。どうかしら？ぶつかれー。壊れたぜー。正解です。ということで、どうした？この先がどうなってるのか見てくるぜ。行かない方がいいわよ。止めても無駄だぜー。バイバイピー。あれ？ここはどこなんだぜ。マリサ、そこは異世界です。え？帰りたくなったら、電話して。わかったぜ。あ、スマホ忘れた。積んだわねー。喧嘩を止めてください。やめろやめろー。止める気ないでしょ。そんなことないぜ。にゃめろにゃめろー。じゃないのよ。そんな顔してないだろ。そんな顔の雰囲気だったわ。それはそうと。このアンテナ何？取ったらヤバいんじゃないの？マッチ棒か？マッチ棒？なるほど。お金のことで喧嘩してるなら。気がついたわ。こんなお金、燃やしてしまえ。一枚ちょうだい。一枚ちょうだい。ダメです。あーん。一枚だけでいいですからー。はい、仲良くなりました。ケチ。車を右端まで移動させましょう。真ん中の障害物を何とかしないとだな。じゃあ何とかして。これが、お、三角が取れる。燃やす？あのお金のように燃やす？根に持ってんのかよ。燃やしません。あ、くっついた。でもまだ障害物は越えられないわよ。この緑の三角形を使うんだな。どう使いますか？どうって、お、回転するぜー。走り出したわ。障害物を乗り越えて、ゴールできたわ。じゃあ、障害物は片付けておくぜ。お金のように燃やすんでしょ？男の子を救え。わかったぜ。でもなんで追いかけられてんだ？そんなのどうでもいいわー。怖いよー。理由がわかれば解決法が見つかるかなと思ってだな。セリフ長いわー。捕まっちゃうわー。わかったってば。あ、クマちゃん。早くしないと食われるー。これをどうすれば。クマちゃん犠牲にしてー。え？ぬいぐるみだからー。クマちゃんごめーん。仲良しになった。ぬいぐるみ欲しかっただけみたいね。彼はこのゲームを、クリアしないといけません。ガラスの上を渡っていくんだな。ジャンプ。あ、ゲームオーバー。体重が重かったのか？それは関係ないわ。そうか、2枚のガラスの、どっちかが割れないやつってことか。じゃあ1番へジャンプ。あれ？どうしました？1番へ飛びたいんだが。じゃあどうしたらいいですか？2番へ、行けなくする。行けなくなったわね。よし、これで大丈夫だぜ。本当に大丈夫？ジャンプ、行けたぜ。行けたわね。じゃあ次も、割るの？割ってしまうぜー。よし、ジャンプ、ラストジャンプ、クリアできたぜー。クリアね。この下どうなってるんだ？だからそこなんかないのよ。ツリーの飾り付けを完成させましょう。これもう完成してるだろ？まだよ。ツリーの一番上の星がないのよ。なるほど。確かにないと寂しいよな。でしょ？このスイッチはなんだぜ？光が移動します。でも欲しいのは星飾りなんだよな。どこにありますか？酔っ払ってんの？考えてるんだぜ。考えたら見つかるんですか？でも動かせるのはこのスイッチだけなんだよな。あ、どうした？犬の目が動く。ほら、犬じゃなくて猫じゃない？犬だろ。猫よ。犬だったら一週間ゲーム禁止しろだぜー。猫だったらマリサがそうしなさいよー。その前にツリー完成させないとだぜ。一時休戦よ。でも結局この電球しか動かせないんだろ。そうよね。ってことはこうしてやるぜー。目が回って星が出たわ。よし、この星をどうするの？ちょっとお借りします。取れるのね。クリスマスツリー完成ー。
猫さんはちょっとかわいそうよね。だから犬だって。あ、猫さんだった。はい、マリサさん。一週間ゲーム禁止ね。現在9時という時間を確認できるようにしましょう。この人腕時計してるだろ。壊れてるんじゃない？じゃあ下の時計は何？半分子にしたんじゃない？意味わからん。私もよ。あとはこのモンスターなんだが。お、なんか、手が動いてるわね。手が動くからって何なんだ？手が動いたら、可愛いでしょ。可愛くないの？可愛いです。9時を確認できればいいんだよな。そうね。モンスターの手を、9時、どうだ？正解です。犬はどこに隠れていますか？真っ暗じゃないか。明かりがあるでしょ。明かりといっても、なるほど。明かりを動かして探すんだな。この部屋のどこかにいるはずよ。天井にはいないみたいだ。そんな高いとこにいないと思うけど、このゲームのことだからな。どこに隠れててもおかしくないぜ。今日は慎重よね。弾の時とは大違いだわ。そんなことないってば。あれ？これか？ワンちゃん発見。正解です。でもなんでまた、こんなところに。挟まったわん。かわいそうに、今助けてあげるからな。あ、え？ライトの電池切れちゃったわ。ワンちゃんちょっと待っててね。ご視聴ありがとうございました。よろしければチャンネル登録お願いします。それではまた。バイバイ。